味も安定してきたってことで、冷凍庫から発掘したアイナメに、調味料を加え、焚き火へドボン。まあ、武骨な男の料理なんてのは、こんなんで十分。あとは酒でもかっくらって待ちます。そしてさらにもう一品。これまた冷凍庫から発掘した。いつ釣ったかもわからない。メバルちゃんです。こいつをさっき作った串にぶっ刺して、焚き火でじっくり焼いてきます。遠火と強火がポイントですぞ。そんなこんなで煮付けも完成。うまそう。ほんでは焚き火料理、いただきます。デリシャス。素材の味が生かされてる。って感じでしょうか。本日の焼酎は、岩窟王。洞窟内で亀貯蔵して作られる。本格米焼酎でとても美味しいです。送り主さん、あざーす。ベリグー。お次は豪快にお肉を焼きます。コストコで買って冷凍庫に封印され塩肉。じゃんじゃじゃーん。自宅でバッチリ醤油とニンニクに漬け込んできました。これも火に近づきすぎないように巻きなんぞで距離を調整します。この日、このお肉こそ、男の焚き火料理よ。でもちょっと時間かかりそうですね。魚のお世話も抜かりなく、ひっくり返しおっくり返し、大事に育てますぜ。とここでハプニング発生。お肉をひっくり返すと焦げとる。ワイルドに焼きすぎました。まあでも表面だけっぽいんでセーフ。のランタンでもつけて落ち着こう。ああ癒される。そんなこんなでついにお肉が焼けました。焦げてるのはご愛嬌。とりあえずズバズバ切ります。おお、中身はジューシー。いいんでないかい。おしゃれなナイタに盛り付けて。お肉ちゃん。はい、チーズ。ほんではいただきます。これはグーレロー。実は
は今回のソロキャンプは、食材を全部自宅から持ってきました。お酒もすべていただいた品でして、夢の0円キャンプなんです。ちょいと忙しかったりもしましたが、焚き火の世話をしたり、空を見てぼーっとしたり、じっくり自分と対話できてます。ソロキャンプ最高。さーてお次は、焚き火でゆで卵。十分にえぐり返ったら、冷まします。あとは殻を剥くだけ。手厚い。大して冷めてませんでした。塩をかければはい完成。焚き火でゆで卵。食ってみやす。シンプルイズベスト、うまい。実は卵大好き人間なんです。酒にも合うんですよね。これが寒いんでジャンバー来ました。薪も少し追加っす。オラオラオラー。そして、時は満ちた。自宅の冷凍庫より発掘されし食材。発掘メバルの塩焼き完成。いただきます。では、ガブリ。うまい、古代のロマンを感じます。大事に育てただけあります。やっぱり魚はじっくりやっとうまいですねうまいつまみとくればうまい酒。泡盛いっちゃいます。ごっそさんでーす。では、こいつは効きます。泡盛最高。ぐいっと飲んで。お魚さんをガブリンチョ。幸せだ。ちょっとした悩み事がありましたが、なんかもう、どうでもいいですね。結構食いましたが、最後の締めに、これまた我が家の冷凍庫に眠っていた、コストコのピザ？こいつを焚き火で焼いていきます。適当に上に炭を乗せたら、焚き火の中へドボン。美味しくなーれー。ってちょいと火が強すぎですね。長年の経験と勘で、きっと焼き上がりは完璧のはず。補足ですが実は、この調理法は諸刃の剣でして、アルミホイルにチーズの大半を持ってかれます。しかも残念なことに、またしても裏、焦げとる。まあ見なかったことに。でも焦げてないとこだけ食えば、問題なし。そしてピザといえばワイン。ワインを楽しみ。
ザを食う？気分はイタリアンです。それから日が沈んできて、あっという間に暗くなり、ピザも最後の一口に。ごっそさん。翌朝。片付けもバッチリです。お世話になりました。なんかごたごたしてましたが、趣味を楽しむことの大切さを再確認できたんでよかったです。お疲れ様でした。